はい、こんばんは。カッリエシリュウジンです。なんか久しぶりですね。最近ちょっと忙しいことがあったので動画撮れなかったんですけどね。はい、まあそういうことなんですけど、まあ本題行こうかなと思ってるんですけど、あのハライチの岩井さんっていう方がいるんですけど、岩井ゆうきさんかな、あの澤部のあの相方なんですけれど、まあこの方がなんか結婚したっていうことでなんですよ。まあなんですけれど、このハライチの岩井さんはですね、相手がですね、なんと19歳なんですね。はいはい、そういうことで、まあ岩井さんは37歳で、あの相手は19歳なんですよね。その年の差っていうことでですね、まあその相手の19歳の方はですね、奥森さつきさんっていう方なんですね。はい、まあ芸能人なんでしょうけど、あ、なんかこの二人はですね、なんかおはスタで共演していたみたいで、それで出会ったっていうことで、まあそれで意気投合したんでしょうね、ひょっとしてね。はい、まあなんですけど、まあそれでね、ハライチの岩井さんが、まあ19歳と結婚したっていうことで、なんか批判殺到されていて、まあいろいろね、まあ、あの、19歳と結婚か、うわってなるとかね。まあそんなみたいなコメントがありましたし、おめでたいけど、相手が19歳？え？っていう的なね。なんか違和感を感じるっていう、ことで書いたんでしょうけど、まあそういうコメントがまんまありましたね。そんなみたいなね。はい。まあ、相手が19歳ですから、まあ、あの確か18歳、成人扱いになってますよね、確か。はい。あの、法律が変わって18歳から、まあ、成人扱いになって、まあ19歳ですから、まあ別に、成人の人と結婚したっていうだけですからね、これ考えてみればね。はい、まあ年の差結婚っていうことで10代の人と結婚したみたいな感じですけど、19歳成人ですからね。はい、まあおめでとうございますって言いたいですけどね。おめでとうございます岩井さん。はい、まあ明日はなんか昼の番組にも、まあ、出てるみたいなんですけど、その番組になんかこういうことを言うのかもしれませんね。はい。まあ、18歳以下、17歳とか16歳で結婚したとか、そういうわけではないと思うので、まあ、そもそもできなかったような気がしますね。まあ、前はね、女性は16歳から、男性が18歳からだったみたいですけど、なんか、今そうでもなかったような気がしますね。はい。まあなので、はい、17歳ねに、まあ、18歳以下の女の子にね、あの手を出したとか、そういう悪いことっていうではないと思うんですけどね。はい、まあ2人とも末永くお幸せにと言いたいですね。はい。まあ、てなわけで、今回の話はですね、ハライチの岩井さんが19歳の女性と結婚したっていうことで、まあ、批判殺到されていたことについてのね、お話でした。ご視聴ありがとうございました。では、失礼します。